お父さん、私は大人になったけど、正直言ってあなたに感謝してません。まあ、元気に育ててもらったのは嬉しいけどね。私の少女時代を振り返れば、ただひたすらに修行をさせられたのを思い出します。あんなにたくさん修行をさせたのはなぜですか？女の子にあんな厳しい修行を強制するなんて、お父さんは本当に私のことを愛してたの？アルバイトは随分させられたな。まあ仕事自体は別に辛いとも思わなかったわ。結構お金にもなったと思うし、良かったんじゃないかしら。ともあれ私も大人になりました。やっと自分の思うようにやれると思うと嬉しくなっちゃう。自分のやりたいことをやりたいようにガンガンやるわ。まあ、安心して見ててね。心配だな。お嬢様のお仕事がなかなか決まらないよ。お嬢様は美人だし、選手の評価も高いし、仕事がないわけじゃないのに。私って普通の仕事じゃ満足できないの。何か熱くなれる仕事ないかしら。そなたの心には邪悪なものが芽生えておるな。危ない危ない。邪悪とはご挨拶ね。占い師なら私にぴったりの仕事を占ってよ。そなたにはまっとうな仕事は務まりそうにないの。と言ってコロツキや売春婦ではプライドが許すまいて。言ってくれるわね。闇酒場の近くに怪しげな秘密クラブがある。そこにはそなたのような若い女にいじめられたがる男が大勢集まっておるな。いじめられたい？鞭で打たれたり、焼けた蝋を垂らされたり、みんな金持ちの男どもじゃよ。面白そう。ねえ、そこに案内してよ。やれやれ、勇者も難儀な娘を育てたものじゃ。娘よ、我が輩の思い通り美しく成長したな。今宵はお前をもらい受けるため参上した。魔王ルシファー。美しく高い気品のお前こそ我が妻となるにふさわしい。私があなたの妻に？お前はもともと天界の女だが、今のお前は陰陽深く、天を思う心薄く、魔性の色香を身につけ、天界はおろか地上での幸福もおぼつかぬ。お前を幸福にできる男は地下の王たるこの魔王ルシフォンだけよ。さあ来るがいい。わかりました。私は魔王ルシフォン様の妻となります。おお、そうか。地下の世界も悪くない。失われた財宝も魔物の軍勢も全てお前のもの。共に栄養映画を楽しもうぞ。待って、その前に父にお別れを。黙っていく方がよかろう。父親にどういうつもりだね。そうね。勇者よ、汝の父親ぶりとくと見せてもらった。汝の娘は人間として立派な能力を身につけた。見事な教育ぶりじゃ。しかし汝の娘は罪深い子じゃ。
彼女はこの罪を生涯背負っていくことになる。すべて汝の責任じゃぞ。こんな情けない職にしかつけぬとは不憫なことじゃ。汝がしっかりしておればこうはならなんだろうに。その後彼女はまずまずの働きだったようじゃな。それにしても魔王と結婚するとは思いもよらぬことじゃ。娘は天界からの授かり物じゃったのに。勇者よ、これも汝の罪深さによるもの。所詮地上人は救われぬ存在なのか。さて勇者よ、汝の娘はもともと天界の子。しかるに地上の汚れにまみれ、少女の頃の輝きを失ってしもうた。これも運命とはいえ不憫なことじゃ。汝にこの子を託したのは間違いだったかもしれぬ。やれやれ。